チャレンジライブやってね。まだやってない人とか、今日どうだっけみたいな不安な人、とりあえずプロセカ今すぐ開いてください。お願いします。さあ来ました。今回はですね、トーヤくんとアキトくんが歌うアベノじゃねえや アベノマスクじゃねえんだ、アベノじゃない、なんだっけ、アウンのビーツか。今回初見プレイやってきたんで、一緒にみんなと見ていきたいと思います。この曲はですね、俺聞いたことあるんですよ。ちょっと待ってね、音量。いやーね、今回ちょっとね、いろいろ話したいことがあるんですけど、今のところ AP 継続してると思うんですけど、まあちょっとやばかったんで、見ていきましょうか、一緒に。まずね、アキトくんが歌ってくれるんですよね。いや、これ男性陣に歌ってたのいいよね、なかなか。このね、静けさ、結構さ、歌詞が悲しい感じするんだけど、俺客観的に見て。でね、今回 3DMV がないんですよ、皆さん大好き、あ、来ました。いや、これね、すぐサビ来るんですよ、びっくりした、俺。あんま聞いてなくて。でね、これね、この曲ね、いいんですよ。出だしがちょっときつい。ほら、見て、やらかしたの待って、これわかる？よーってこう、ビブラートからのこう、息を吐く感じがめっちゃよくない？あれめっちゃかっこよかったんだよな、あれ。よーって、俺じゃ真似できないけど俺がやったら扇風機で声出す時の声みたいな。ほら、すごいミスんの俺今回。いや、今回28なんですけど、めちゃめちゃミスりまくりましたね。うん、なんかね、独特なね、なんつうんだろう、ロウアーの優しい版みたいな感じの譜面なんですけど、いやー、ちょっとこれは初見厳しかったですね。すっごいね。まあ感想はね、リザルトの方で見ていただきたいんですけど、これドーナツ半分食われたよみたいな譜面とかね、降ってくるんですよ。いや、マジこれね、まあたまに抜けるんですけど、今回抜けなかったですね。いや、ミスがやばいんですよ今回。いいよ、ここ好き。いやね、このね、ダブル、これ2人で歌ってる感じがね、すごくいい。伸ばしてる感じが。で、ノーツも今2人で歌ってる感あったじゃん、同時押しの。いや、それがね、なんかね、結構感動した。片方緑とかだったらね、もっと良かったんだけどね、俺譜面的には。そしたらね、意外と、あ、まだあんのかいやね、これ今回めっちゃコンボが途切れちゃってね。ててんてんててててててんてんてん。いや、ここね、めっちゃグレート出ちゃったの。なんで？さあ、来ました。今回はですね、ライブクリアということで、なんと28なんだけど、フルコンボできなかったの。いや、めっちゃ悔しくて、これ。いや、マジでね、めっちゃ悔しいの。いや、本当にこれね、悔しすぎて、今ね、あんまりね、冷静に実況できないぐらい悔しかったんですよね、これ。いやー、もう、なんでやっちゃったんだろうっていう。でも、これがね、本当の初見プレイなんで、もう仕方ないよね、正直。いやー、まあでも、ルカちゃん可愛いから許します。